皆さんこんにちは。京都大学人生物学高等研究拠点、英語では Institute for the Advanced Study of Human Biology、 略して ASHBI と言いますが、その拠点長の斉藤道則です。 ASHBI ではゲノム科学や幹細胞生物学、さらには霊長類を用いた発生工学など最先端の技術を駆使して生物としての人の特性を解明する研究を進め、人とは何かという、皆が疑問に抱く問いに関して生物学的に答えたいというふうに考えています。また生物学と数理科学、これは機械学習、AI でありますが、やトポロジカルデータ解析といった最先端の数理科学ですね、さらには生物学と人文社会科学、これは生命倫理や生命に関する哲学を含みます、などの融合研究というものを積極的に推進しまして、新しい人生物学を創生することを目指しています。簡単に申しますと、これから皆さんが活躍する時代における基礎医学、さらには生命科学というようなものの礎を作ろうというような拠点であります。今中学生や高校生の皆さんはいろいろなことに興味を持たれていて、将来どんな仕事をしようかなとさまざまな夢を持たれていると思います。科学という作業は我々自身、もしくは我々の周りで起こるさまざまな自然現象を客観的に解明し、それによって得られた知識、さらには知恵といったものを社会に還元するというような、時代を超えた普遍的な価値を有する営みだと思います。我々自身を含めですね、周りの世界というものにはまだまだわからないこと、そういうものがあふれかえっておりまして、それを科学的に解き明かすというような作業というのは興奮とスリルに満ち溢れています。科学する世界というものへの皆さんの積極的な参加というのを待ち望んでおります。